はい、どうも皆さん、おはようございます、こんにちは、こんばんは。友達消失工場へようこそ。さあ本日もですね、お友達を消失させていきたいなというふうに思っておりまして、しもっちバーンデッキ作ってきました。地獄みたいなデッキができたんでね、使っていきましょう。しもっちによる副作用というカードは皆さんご存知でしょうか。まあ、ご存知の方も多いかなと思うんですが、このカードがフィールド上に存在する限り、相手のライフを回復する効果は相手のライフにダメージを与える効果になるという、まあ、要は相手を回復させたらその分ダメージを与えることになるっていう、まあ、めちゃくちゃ最強カードなんですけども、まあ、このカードを使って相手のライフを焼き切っていくっていう、まあ、これがしもっちバーンというデッキですね。はい、でしもっちによる副作用以外にも最強モンスターがいまして、皆様打天使ナースレフェキルというモンスターをご存知でしょうか。このモンスターですね、しもっちによる副作用と全く同じ効果を持っております。モンスターで、まあ、要するに生きるしもっちですね。はい、でしかもこいつ打天使で天使族なんですよ。つまりですね、なんと打天使の追放でサーチができます。これ要するにしもっちがサーチできるんですよ。最強でしょ、最強なんですよ。だから、今回は打天使の追放と、あとイシュタム、まあ、一応打天使の追放でサーチできるドローソースとしてイシュタムも入ってて、イシュタムと、打天使の追放と闇の誘惑とかあたりでなんかその分回してコンボパーツを揃いながらそのレフィキルを出していくっていう、まあ、一応シモッチも入ってるんだけど、まあ、正直ねシモッチよりも、このナース、このナースの方が、看護師の方がサーチしやすいんで、大体こう看護師に手伝ってもらうことが多い。しもっちバーンって言いながらね、はい、レフキルバーンでもあるわこのデッキは。で、回復するカード、相手のライフを、まあ、いくつかあるんですけど、まあ、やっぱその1000とか回復させるの弱いじゃないですか。やっぱもうバチコーンと2000、3000回復させたいんですよ。なんで、今回採用しているカードはまずですね、ギフトカード、3000ライフ回復する相手は、はい、3000ライフ回復するイコール3000ダメージです。3000バーン強すぎで、三味一択、これは、エクストラデッキのモンスターカードの種類を宣言します。お互いにね、お互いのそのデッキに入ってるカードの種類を宣言します。で、全て確認しまして、お互いのエクストラデッキをで宣言した種類のカードの枚数が多いプレイヤーは3000ライフを回復する。要は、自分のデッキをめちゃくちゃ種類少なくして、相手のデッキの例えば、まあ、エクシーズとかって言ったとしましょう。で相手 の、あのエクストラデッキにエクシーズモンスターがいっぱい入ってたら、自分エクストラデッキにエクシーズモンスター1枚も入ってないんで、まあここで3000バーンが確定するということですね。はい、だからエクストラデッキをあえて1枚にしてます。はい、これ1枚入ってないと、ダメなんですよ。これ1枚以上は入ってないとダメなんで、1枚は入れてください。なんか適当なやつなんでもいいけど、はい。で、まあ分かんなかったら大体エクシーズって言っとけば大体ガンダム入ってくから、どのデッキもだから大丈夫。だからエクシーズって言って困ったら。ほんで、運命の分かれ道、これは、ね、簡単に言うと2000バーです。表が出たらお互いにコイントスして、表が出たらプレイヤーは2000回復、裏が出たら2000ダメージ。なんで要するに、どっちにしても2000ダメージです。相手最強です。はい、この運命の分かれ道、ギフトカード、それから、三味一択、このカードたちを使って相手のライフを削っていきます。はい、で、このカード全部通常トラップなんで、はい、なので、こちらのトラップトリックっていう最強カードが入っているということですね。はい、で、あとのギミックはもっとドローするだけなんで、まあ、何でもいいんだけど、まあ、ドローできれば、まあ、今回は、一応そのイシュタムと闇の誘惑と追放っていうカード以外だと、まあ、命削りの方殺、まあ、これは強いから入れた方がいいね。命削りの方殺、それからまあ強欲で謙虚な壺、それからゴードンっていうカードが入ってます。あと、まあ、ドンサウザンの規約も入ってるし、まあ、ポップアップも入ってるし、まあ、この辺はね一旦一度しか使用できないから、かぶっちゃうと弱いんで1枚ずつしか入ってないんだけど、まあ、この辺 の、 そのドローできるカードだったら何でもいいわ。ドローできるカードが入ってるっていうことですね。はい、まあ、ここの辺はね、なんかお好みでなんかドローソース、自分が強いと思ってるドローソース入れとけばいいと思う。なんかこの辺のドローソースね、あそこあれにしてもいいわ。ヌメロンネットワークと希望の記憶とかでもいいと思う。うん、ああいうコンポパーツでもいいと思うわ。こドローできる何でもいいわ、うん、っていう。はい、めちゃくちゃこのデッキね、いいところね、早いの、一戦が負けるのも勝つのも早いんで、早速ね、ちょっと見ていただきましょう。はい、ご利用は計画的に、友達がいなくなるんで、デュエル、スタンバイ。久しぶりに先行きた、久しぶりに先行きた。いやー、あー、まあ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 、悪くないね。ハンド悪くないね。悪くないよ。ゴードンからだな。強欲でどやかつぼ、取ります、これ。これ通んないところ話始まらないんですけど、通りますね。なんもないですね、誘発。
誘発なんもねえじゃん。あれ待って、これこれもうこれ勝ったな。これ勝ってんな。勝ってて草ハンドだけで勝ってて草。三味一択、三味一択か、まあ、運命の分かるうちの方がいいか。三味一択外した時のことも考えて、2000、2000、3000、6、7、8、3、4、5、6、7、7000、あでもじゃ若干三味一択を失敗したらやばいな。カードを、まあ、めちゃくちゃセットして、はい、君のドローフェーズ動きますから私は。さあドローフェーズを宣言しな。さあドローフェーズ。ギフトカードを発動。お前のライフを3000ポイント回復させてあるよ。チェーンねえな。おいおいチェーンねえぞ。おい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 、いいのか、禁じられた人質くぐらい握った方がいいんじゃねえか。大丈夫かおい、おいおい。運命の分かれ道、お互いにコイントスをして裏が出た場合は2000ポイント回復、あ表が出た場合は2000ポイント回復、裏が出た場合は2000ポイントダメージ。そうつまりお前はどっちにしても2000ポイントのダメージを受けるのさ。ちなみにこのフィールド上に存在するダーテンシレッツキルは相手が、ライフを回復する効果を全てダメージに変換するという効果を持っている。勝ったねー、うおですか。相手のデッキ何か全然わかりませんでした。さあお相手何デッキでしょうかね。一応ですね、先行取られてもなんか魔法トラップを無効にしてくるカードがなければ意外といけるんですよね。あのなんかモンスター効果を無効にするみたいなモンスターとか、なんかそういうなんか制圧系のモンスターいるじゃないですか。こっちモンスター効果ほとんど使わないんですよ。あ、まあイシュタムが一応いるんですけど、まあイシュタムくらいでもうほぼジョーカーとないと、何もうほとんどモンスター効果使わないんでこのデッキだから、ね、意外と魔法トラップを無効にされなければなんとかなるっていう話はあるんですけど、これちょっとシモッチが2体いっちゃってるんでちょっと若干これは微妙かなっていう話ありますけどね。キングスナイト、え待ってこれエフダデッキじゃん。エフダや、エフダエフダデッキ来た、仲間だ。え、俺もエフダデッキ好きで、なんか結構、まあ、いつ動画になってるか知らないけど、多分動画にはなってると思うんですけど、この動画公開してる頃にはね。エフダデッキってね、すごいかっこいいんだよ。これ何が出てくるんだ、これイゾルデか、これ、あの、オシリス出てくるやつ。イゾルデか。イゾルデ。で、イゾルデから何サーチしてくるかっていう話はあるよね。え待って、なんか、なんかやばいモンスターサーチされたけど、ちょっと待って、何を、あーで装備魔法1枚、墓地を食って、あれですね、妖刀のリーダーとね、はいはい、で妖刀竹光を回収して、やべえこれ黄金色ムーブされる、もしかしてこれもしかして通道ムーブされる、これやばいね、これうわ強欲なツボじゃん、やばやばいやばいやばい、強欲なツボ、ハッピーセットが回収された、まずい、妖刀滝水を装備して黄金色の滝水が強欲なつもりであるとかいうやばすぎる効果、やばいやめろ、これで俺ジョーカーズストレートとか打たれたらもうなんか宇宙起きてなんか泡吹いて死ぬんだけど、ちょマジでやばい。エフダ融合、エフダ融合、え、これギルティギア出てくるやつ、ギルティギア出てくるとマジでやばいね。これは何で融合するやつですか。ジャックスナイトだ、トライアフジョーカー破傷性イダテン勝ちの木くんじゃん、おい、いや、なんか遊戯くんだと思ったら勝ちの木くんやったわ、この人勝ちの木くん、マジ何レベルがないということはレベルゼロということじゃないのか。レベルに翻弄され続ける男、勝ちの木さお、まさかの勝ちの金差を当たりました、さすがですね。なるほどね、怪奇クイーンズライト浄化剤と、これ結構やばいこと起きてるな、打点アップ、あのなるほどね、これで一応怪奇の効果であれですよね、怪奇の効果で相手ターンに融合召喚できますよね、墓地から蘇ってきて、なるほど、やべえマスターデュエル版ちょっと勝ちの金差には勝つしかねえな、なんとかして地獄みたいなデッキでお見舞いしてやるしかねえな、ドロー命削りの到達、あ、ちょっとドローソースきついもんで発生して、まあ、
悪くはないな。ちょっと闇竜が腐ってる感あるけどね、まあ、とりあえず打天使ナースレフィキルを召喚。こいつはシモッチによる副作用の効果を内蔵している最強モンスターだぜ。さあお前のライフを回復する効果を今から全てお前のライフにダメージを与える効果になる。行けナリキンゴブリン、1000ライフを与えてワンドロー。つえ、相手に1000パンチしながらワンドローとかどんだけ強い。いやあまりにも強すぎるねこれ。1000バーンしながらワンドローはさすがに強い。でもシモッチちょっと若干かぶっちゃってるの痛いですね。一回合剣発動して、でトラップカードがね引きたいんですよね基本的には。赤いカードをうらら打たれた。まあでも合剣にうらら打たれるのはまだいいわ。合剣にうらら打たれるのはまだいいわ。オッケー、もうドローソースがねえと思ったか、バカが。ドローソースはまだまだいっぱいあるんだよ。とりあえず1枚セットします。でセットします、セットします。そして命削りの放射層発動。これでバーンカードを2枚引き込めばいい。俺は頑張れ。いやーなるほど。なりき、あでもこれあれですね、闇の誘惑もあるから結構強いですよね。闇誘惑もあるの強いな。でなりきんゴブリンを発動し、相手のライフに1000ポイントのダメージを与えながらワンドロー。あそうか、命削りあるからもうバーンは与えられないか。さっき合剣か、合剣発動しよう。あのサーチがないんですよねトラップカードなんで。あ、まあ、一応あるっちゃあるんですけど、悪魔城リリースってやつがいるんですけど、なんかあれ召喚権使っちゃってるんで微妙で、なんかトラップカードが、あーそういう感じ。なるほどなるほど。まあ一回追放します。これイシュタム持ってきますか。イシュタムで2ドローしていく感じですかね。イシュタム2ドローで、いやこれいやむず、イシュタム2ドロー。どっち先これ、あ、でも闇湯セットされてるから闇湯の方がアドバンテージかというか、ちょっと間違えたな。やべえ、打天使来い、打天使来い。あ、来たわ、神ゲーやったわ。じゃあ闇の誘惑で、闇の誘惑発動。さあ闇の誘惑の効果によりめちゃくちゃドローする。こいつめっちゃドローするやんって思ってんだろうな。なるほど。んー、ポップアップ使っちゃっていいかなこれ。ポップアップ使っちゃっていいな。ポップアップ使っちゃって、でもうシモッチならないんでシモッチ捨てて、でゴードンも使えないから捨てて、で合計も捨てて、であとは回復する系のカードが引ければ勝てるんですよ実質。あ、来たね来たね、あ来たねこれね。なるほど。1枚セット1枚セット1枚1枚セットで、これで3シードでどうした勝ち時くん、このモンスターにレベルがあるぜ。打天使レフィキルにレベルがある、よかったな。回帰いいだろう。これは打点が上昇、減少してる戦士とかがいると特殊召喚できて、で特殊召喚成功するとライフポイントを半分支払って融合するよっていう効果ですね。はい、戦士と融合モンスターによって決められてないのが融合モンスターみたいなやつ。はい、はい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 。伊打点と回帰で出たシュラさん。これ何するんだっけこの人。わかんない。一旦にちょっと自分ナイトメルベルトフェイズ中に相手フィード上の表表示モンスターの攻撃ゼロになる。別にいいや、それはだって攻撃しないから。それも別にいいや、別に攻撃しないし。自己紹介します。大丈夫だね。特に攻撃しないんで、攻撃する気一部にもないんで。どっちから言えないのこれ。まあ、ギフトカードいいか。ギフトカードの効果を発動。ギフトカードの効果、さらに遅延し。ギフトカードの効果を発動。お前のライフを回復する効果は全てお前のライフにダメージを与える効果となる。なぜかって俺の場にはシモッチによる副作用、実質生きるシモッチ最強打天使がいるからさ。さあこのコイントスはどっちでもいい、どっちにしても相手に2000番、どっちでもいい2000番。ちょっと痛えな、俺も痛えわ。ギフトカードの効果を発動、さらにギフトカードの効果バゴン。悔しいでしょうね、君も僕のファンになったかな。あ、これデジタルバグのあのあれじゃん、メイト代じゃん。このメイト代かわいいよね、このなんかデジバグのやつね。あのデジタルバグのそういえば動画も撮ったんですけど、お、憑依装着来た。あーすげえな、おいモンスターめっちゃ展開するやん、めちゃくちゃモンスター展開するやん。レベル4か3体来るという間。え、これ何来るのこれ。
何が来るやつ、なんかあれですよね、あの憑依装着の相棒みたいなやつで、動物たちが、愉快な動物たちみたいな、憑依装着のペットみたいなやつがいて、なんか魔法使いいると特殊ができるみたいなね、あのモンスターいるんですよね。え、それで終わり、何もしないのこれ。へえ、そんな何もせんと、あのしょるけどいいか。1回合剣発動して、まあ、ちょっと合剣かぶってるけど、まあ、EM ポップアップっていう作業があるんで、まあ、ポップアップがあるからなんとかなるとは思う。はい、なるほど。そうですね、まあこれはドローソース、ドローソースかな。まあ相手無効化してくるかあんまなさそうだしな、この感じでね。はい、でとりあえずゴードン打つけど、なんかある、ゴードン打つけど何かありますかと。はい、なんもないと。あー、ナリキン、ナリキンゴブリン来すぎなんだよな、ナリキンゴブリン来すぎなんだよな、あのナリキンゴブリンは来すぎるとダメで、あれなんですよね、なんだっけ、あの打天使がいればいいんですけど、ちょ打天使いないと微妙なんで、ちょっとナリキンゴブリンでちょっと失るわ一回。ちょっとなんかもったいない気がするけど、ただ回復するとさ、バーンダメージさ余計にさあったらできないから、これ打点者あったらめっちゃ強かったですけどね。いきなり3000バーンっていう、なんかよくわかんない、よくわからないこと起きたけど、シモッチャル、3ミッター、あ、いけるな、これもういけるわ。だからこれもうナリキンゴブリとか使う必要ないわ。こうしてね、こうして、これで勝ちですね。完全に環境を見た。完全に環境を見た。あまりにも環境を見た。関係ないもん、あの相手のデッキあんまり。こトラップカードさえ通れば勝ちだからね。お前のドローフェイス、運命の分かれ道の効果を発動。運命の分かれ道の効果はそれぞれのにコイントスを行って、なんかうんちゃな感じがするぜ。そしてギフトカードの効果も発動。さらに剣士、三味一択の効果を発動。まあ、大体、まあ、こういう時エクシーズモンスターって言うんですよ。エクシーズモンスターが多い相手のプレイヤーは死ぬぜ。そして、シモッチによる副作用を発動。さあ、残機の余韻はできるか。応急の遅れ、大きいの遅れはダメだろ、お前何してんだよ、大きいの遅れってなんだよ、ふざけんな、全部バリバリってなったぞ、助けてくれお母さん、うわー